やっぱりインフレを意識した方が良くて、とすると、今の山ちゃんの話とは逆になる可能性が高いなというふうに思ってまして、これまでは安定的な収益を得るということを主眼とした不動産投資だったと思うんですね。インカムゲイン狙いのミドルリスク、ミドルリターン。しかし今後は毎月の収益もそうだけども、資産価格そのものの上昇を意識する投資戦略みたいな感じになると思うんです。だから今はまだ低金利の融資を使って賃料はもちろん一定程度得ながら、同時に売却した時に、不動産投資って結局売却した時にじゃないと決まんないじゃない、トータルの収支が。そこをより強く意識するような感じになるんじゃないですか。そうした時に不動産価格の上昇がこの先も安定的に見込めるとか、インフレ率みたいな話もありましたけど、そこには格差があると思うんですけど、長嶋さんはどういう見立てですか？日本は賃料上がりづらいって言ったって、5年10年タームで見れば上下動はあるわけで、ここから5年10年タームで見れば、いつも言ってる262の法則のこの2のところについては上昇するのはほぼほぼ決まりだと思いますよ、インフレを前提とすれば。その2の選び方はどういう観点で見ればいいですか？いや、それはもう簡単で、まだ自動運転みたいなことは考える必要がなく、結局はこれ都心駅前駅近ですよ。いろんな意味で利便性が高いところということで、オフィスも住居系もいいんじゃないですかね。物件種別とかは関わらず。物件種別は極端に言うと何でもいいんじゃないの。オフィス系もいいし、ただでも一般個人が何かやろうとすると、基本は住宅とかレジデンス系っていうことになりますよね。ここでちょっとだけ観点変わるんですけど、不動産市況これだけ活況で、逆に言うと不動産投資としては利回りが取れない価格が上昇してるっていうような状況の中、リートは相変わらずパッとしないっていうような状況なんですけど、リートの見通しはどう見てらっしゃいますか？ね、いいと思いますよ。今株上がって3万3000とかになってるじゃない。という中でリートが割安だねみたいな感じの、分間住宅の中で日経平均株価が今と同じ、あるいはちょっと上がっていくような傾向にあるんだとすれば、リートにも必ず見直しが入ると思います。ただリートもその内訳はいろいろですから、実際どういう物件の中に組み込まれてるのかっていうのは正直結構ピンキリです。その辺ね、あらかた気にしておいた方がいい。あとは最近よくありがちなのは、小口のオフィスの投資とかで一口いくらみたいな感じの、それでオフィスに投資できますか、何に投資できますみたいな、あれはね、タクシーにも広告がバンバン出てあれはお手軽でいいんですけど、売買するとき二次市場が成立するか問題っていうのがあるんですよ。結局リートとかあるいは株みたいなものは、その市場に出せばほぼ自動的に売り買いされますよね。しかしそういったその小口化したものっていうのは公な市場がありませんから、それを売っているところにお願いして、その中で売り買いが成立するかみたいな話になりますから、その企業の存続が第一だということになるし、あるいはそのマーケットのボリュームはどうしたってちっちゃいわけで、という子たちだと気にしておく必要があるから。ありがとうございます。いや、風戸さんには日本の不動産市場を投資という観点でご覧になった時にどう見てらっしゃるのかっていう追加の観点と、もう一つ、日本が絶対的にやっぱり割安ですごい買われてるみたいな話があった中で、とはいえ日本の投資家が日本の資産をポートフォリオとして分散したいな、じゃあ有望な海外ってどこだろうみたいに考えた時にどういう選択肢があるかっていうようなところも話していただけますか？まず日本の投資っていうところで見たところなんですけれども、まさに長嶋さんと山本さんのなんか折衷みたいなところになるんですけど、多分インカムゲインとキャピタルゲインってこの2つで、長らくインカムゲイン中心で日本の不動産投資って投資家の皆さんが見ていたのが、年金代わりって言ったりね。そうですね。で、キャピタルゲインって取れないものだよねって言ってたものが取れるようになってる。それが当たり前に見なければいけないっていうところに行きましたと。ただ私はロケーションによってインカムゲイン重視で見なければいけない場所とキャピタルゲインを見て考える場所って分かれるなと思っていて、例えば東京の都心のファミリータイプのマンションとかですね、賃料上がってるんですよね。で、今空室で分譲賃貸なんかが出たら、初日に3件とか申し込みが入っちゃうぐらい、その争奪戦になってるんですよ。そういったところはやはり賃料上げるようになってくるので、1回出ると上げるっていうところで賃料も上がる。で、かつやはり世帯年収が高かったり外国人が買うっていうような、こう都心のエリアは、
その平均年収の何倍までっていうキャップを飛び越えていくので、うん、やっぱキャピタルゲインが取れるというところで、うん、今インカムゲイン、キャピタルゲイン双方考えて、うん、都心っていうところがある、うん、でただ一方でちょっと郊外の方に行って、うん、ファミリータイプの物件ってなったら、やはり最終的に借りる人、買う人っていうのは、うん、その辺りに住むファミリーの方々なので、うん、そこの方々の世帯年収とローンの比較ですよね。なので月額払うローンの金額と、じゃあ賃貸だったらいくらっていうところを必ず比較しながら見ていくわけなので、そうなると買わなくてもいいかなってなって、賃貸でもいいかなってなった時に、やはり不動産の価格上昇っていうのは一定インフレはあると思うんですけれども、こう売買によって上がっていくっていうような上昇っていったものがちょっと緩やかになると思うので、どうしてもその期待される利回りで見ておくのが安心かなっていうので、ロケーションが大事かなと思います。私なんか思うんですけど、こう日本のこの不動産に投資する一番のリスクって何なのかなと思った時に、借地借家法だなっていうふうに思ってる部分があって、これ日本独特の法律じゃないですか。借り主さんが保護される法律になっていて、これからね、こう金利が仮に上昇する局面になっていった時に、やっぱり投資家の方々って金利が上がるとやっぱり月々の出費が増えるので、うん、やっぱりどうしてもそのインカムロスの部分ってやっぱ気にされる部分だと思うので、結構この借地借家法っていうのが海外から見た時にどういうふうに投資の影響を与えるっていうに見られてるのかっていうところがかなり興味があるポイントでありますよね。借地借家法は本当日本固有の制度になっているの で、うん、ものすごく不思議なこう目を見られるんですよね、うん、海外の投資家さんって。でこれがまた賃料の硬直性に拍車をかけてたりもしますよね、はい、そうですね、うん、なので海外の方ってやはり定期借家が当たり前なので、うん、定借を好んで出されますし、うん、賃料を上げられる時には、うん、もう最大限上げようっていうふうに思っているので、うん、いわゆる今賃貸中で通借で借りられているテナントさんがいる場合は、うん、結構ですね敬遠されたりするんですよ。今のお話を伺って思ったんですけど、不動産のそのキャピタルを取りに行くみたいな観点を持つのであれば、絶対的にそこのエリアが日本人にしか需要がないエリアなのか、海外の方々にも一定の知名度や人気があるのかどうかっていうふうなところが大きく分かれ目になってくるんだなというふうに思ったんですけど、かなり大きな分かれ目になると思うんですよね、うんうん、やはりあの日本の人が海外を買う時もそうなんですけれども、知らないところ、行ったことないところっていうのはどうしても怖くて投資ができないですよね、うんうんうん、海外の方が日本を見た時にもちろん東京知らない人はいませんし、ニセコだったりとかリゾート地ですね、白馬だったりとか大阪、福岡、まあこういった都市、京都もそうですよね、そういったあの行ったことのある場所、あとはまあ東京の中でも外国の方が好んで住まわれてるエリアに関しては、やはり投資っていう部分では向かいやすいんですよね。じゃあさっき質問させていただいてた、海外にもし分散をするとすればっていう話なんですけど、何か有望なところありますか？まあ、皆さんアメリカをまず最初にこう見られる方が一番多いと思うんですね、うん、ですよね、はい、で一方でアメリカの不動産は例えば、米国のリートもそうですし、うん、こうファンドになっている商品もたくさんあるので、うん、あのレバレッジ、いわゆる借り入れができるエリア、うん、アメリカで借り入れがして不動産買えるエリアは当然実物のアメリカの不動産いいと思うんですけれども、うん、まあ、例えばニューヨークとかですね、あの外国居住者の方はあのローンって引けないんですよね、そもそも。でそういったエリアは、まあ、ファンドだったりとかリートとか、うん、そういったあのもので投資するのはいいのかなと思います。でそれ以外のやはり日本が今安いっていうふうに見られてるんですけど、逆に言うと新興国が成長したんですよね、高くなってきたし、賃料も上がっている、不動産価格も上がっている、そういった新興国に分散で投資をするっていうのは一つのプラスになると思うんですよね、はい、まあ、そういった中で言うと、うん、私はあの近いところの方がとは言ってもいいと思うので、うん、この東南アジアっていうところを選択肢の中に入れて、うん、その中でも人口が多いところ、うん、外国人購入が解禁になったインドネシアだったりとか、うん、フィリピンの人口多いですよね、増え続けて、もうあと数年もすれば日本がフィリピンの人口を抜かれますので、うん、あと当然ベトナム、今は市況はそんなに良くないですけれども、うん、あの成長力がある、うん、あとはカンボジアもそうですね、うん、カンボジアは米国の US ドルで投資ができる唯一の東南アジアの国なので、うん、まあ、そういったところに当然ですね、あのバランス的には少しのポーション、大きなポーションを全部貼るってわけではないと思いますけども、うん、分散しておくっていうのはその国の成長力でその投資を回収できると思いますので、一つ考えてみていいのかなっていうふうに思ってます。基本的には短期的な市場がどうであったとしても、まあ、外国人の権利が一定程度担保されていて、かつ、人口ボーナスっていうふうなものがあって、あまりに供給が局所に過多な
場所でなければ東南アジアは手堅いのかなというふうに思ってるんですけど、そうですね、マクロ的な要因や予測よりも一番大事なのは、うんうん、需要と供給のバランスが崩れれば、不動産価格がぐんと、はい、そうですよね、はい、調整されるので、うん、都市の人口、そして流入の数、うん、そして年間の新築の供給っていうのを見て、うん、このバランスで供給過剰にしばらくならないかなっていうのは必ず確認した方がいいですね、うんうん、では最後にですね、日本の不動産市場を有望っていう風なところがこう相次いで皆さんから聞けたんですけど、そうした中で今都市圏の話をしているのでマンションに絞って、今マンションをお持ちで売ろうかどうしようかって迷っている方に対してアドバイスを最後聞いていきたいと思うんですけど、長嶋さんから。それはね、単体では決まらないっていうか、今マンションを持ってる方の事情によるというふうに言えるし、あとは今日の話はまあしょうがないんですけど、総じてすごくこう大雑把な話、はい、不動産って結局最後の一個のものすごく個性的な物件と個性的な事情の組み合わせでやってるんでね、はい、あんまりねマクロの方の話に行き過ぎても、うん、意味があるようなないようなみたいな感じになっちゃうので、平均には本当に意味がない、うん、どのような物件をどういう条件で買うか、うん、売るかで決まるみたいなところがあるんですよね、うん、ということをこう踏まえながら聞いていただくと、うん、マンションもですね、ものすごいこれからいろんないい意味での区分けみたいなものが行われるのは、一つはやっぱりマンションの管理組合の運営状況です、うん、これ今全然可視化されてないし、金融機関の担保評価にも入ってないし、こういう状況ですけども、うん、10年後も同じ状況だとはとても思えないということなんです。今まで通り1億の担保評価が出たのが、うん、ダメなやつは5000万ですよとか6000万ですよみたいな感じになりかねないっていうか、そういうふうにもし なるとすると、うん、同じ売買価格で今まで取引されたのが同じであるはずがないと思うんですよね。でもう一つは災害リスク、水害の可能性で、水害の可能性あるとか土地が低いので地盤もやっぱり柔らかいことが大きくて、はい、土地の揺れやすさという点でも厳しめなところが多いんですよ、うん、でこれが頑丈なところに立ってるのと、そうじゃないところ、今損保保険の世界ではそこに格差がついてますけども、やっぱり金融機関の担保評価にはそこに如実に反映されてくるっていうことになると思うんですね、うん、で最後に自治体の経営力、例えば千葉県の流山市なんかは、うん、もうダントツで千葉県の中で所得が高い人たちを集めてるんです、うん、そうですね、都心3区5区と遜色ないぐらいのレベルで集めてるし、まあ、あんまり言い方があらず学歴も高い人が、うん、集まるようなそういう状況になってるんですね、うん、こういうところっていうのは税収が豊富、うん、税収が豊富だからより行政サービスを潤沢にできるみたいな感じで、一方で私の実家のある埼玉県三郷市三郷市は実名で、うん、流山よりちょっと東京に近いのにそうですね、正直なんか努力してるようには見えなくてっていうか、たまたま TX が通ってる、うん、TX プチバブルっぽい感じで人口はちょっと増えた風になってるんですけど、うん、その恩恵を受けてない他の地域は着実に衰退しちゃってるんですよ、うん、で人口ピラミッドも流山と三郷ではやっぱ違います、うん、税収の感じも違います、うん、でこれもう違うのに、これ5年後10年後どうなるかって、引いてはそうするとマンション価格どうなるかって話です。風戸さんは何かアドバイス、はいはい、私は売れるんだったら売った方がいいと今思ってます。早く、はいはい、うん、なんでかっていうと、うん、キャピタルゲインはやっぱり取れる、うん、マーケットなんですよね、うん、とは言いながら、うん、お住まいの方々で急に売る、うん、売る必要もないとか、そもそも売れないっていう方もいらっしゃると思うんですよ、うん、まあ、売れる方っていうのは次の住まいが大体見つかるとか、うん、新築買われてるとか、うん、まあ、実家に帰ってもいいかなとか、そういった方、借りてもいいかなっていうような方、あとお子さんの学区域とかがあまり関係ない方とか、うん、いろいろあると思うんですけれども、うん、そういうのが問題なければ売っていいのかなと思っているのが一つ、うん、もう一つは投資として区分マンション持たれている方、うん、賃貸が出たら売った方がいいと思うんですよね。先ほどの話ですけれども、はい、やはりその投資用の物件って借地借家法があるので、うん、テナントさんが入られている状況だと賃料がなかなか上げづらい状態ですし、出てってくださいっていうのも難しい形になっているので、その賃貸が出たタイミングっていったものが次の方がこう住宅ローンを組んで買えるとか、そういったチャンスになるので、そういう状況になったら売った方がいいかなと。
思いますので、売れる方、あと売りやすい環境になって、テナントさんが出たとか、そういった場合はもう今売った方がいいんじゃないかなっていうふうに思っています。でも昨今はその売ろうと思った時の売り値の値付けの仕方って結構難しくないですか。そうですね、この設定だと高すぎだろっていうところが意外と高すぎじゃなかったり、逆に言うとこれぐらいで売れるだろうが、あれ全然反応がなかったなみたいな形で、結構不動産査定っていうのが難しい時代に入ってますよね。難しい上にそれでこう査定競争みたいな形で並んだら、すごいチャレンジで出してこられるところが結構あるじゃないですか。そうすると売り主さんとしてはなんか何を根拠に選んだらいいのかっていうのが迷うところだと思うんですけど、そうですね、やっぱそこのやっぱり活動期間中にどういう反応があったかって、この振り返り以外答えはないと思うんですよ。出してみて、どんなに凄腕のスーパー不動産エージェントであっても、正直自分が買うわけじゃない以上は、この値段で買い手さんがつくかなんて、もう無数に買い手さんの候補者がいる中でわからないんですよね。なのでやっぱり一度自分がここが妥当だろうと思ったところで売り出した後の、もし厳しかったら反応を見る、その反応の見方っていうのが不動産エージェントのまさしく腕の見せ所になるというふうに思いますね。そうですね、とりあえず釣り糸を垂らしてみると、で大体1週間ぐらいでなんとなくどんなもんかっていう感触はつかめますんでね、その辺はエージェントと相談しながら、その細かいフィードバックを早めにくれて PDCA を回していけるエージェントさんと付き合うっていうのが大事になりますよね。あとね、私個人的にはもう一個、自分自身っていうマーケットを構成する大事な一人も、その感覚って実は侮れないと思っていて、例えばどっかのタワマンにお住まいで、それを、まあ、今いい時だから売りに出そうかなっていうふうにするときに、自分が住み替え先を探すとして、これぐらいのマンションをこの価格で買おうかっていうのって結構当たってきてると思うんですよ。そうですね、なんかそれをはるか超える価格についてくるっていう風な市況ってそこまでではないと思ってて、だって似たような属性の方がやっぱり買われるわけじゃないですか。だから自分だったらこの市況の中でこれぐらい、例えば一人二人他に検討をする方がいて、ライバルがいるんだったらここぐらいまでは頑張るかなっていう風なところがチャレンジのいける範囲で、なんかそれを超えて自分だったら絶対手を出さないっていうようなものを出してみたら、他の方だったら買うだろうっていうのってあんまりないんじゃないかなと思うんですけど、どうですか？そうですね、そこは正直あまりないなと思っていて、先ほどちょっと長島さんのお話と重なっちゃうんですけど、今日のお話、全体指標なので、やっぱりマクロのお話になっちゃうんですけど、ミクロでやっぱり捉えるのがすごい大事で、今からじゃあ5年前に買う方々って、その時どういう感想を言われていたかというと、これから値段下がりますかねって言われてたわけですよ。確かに。でもそこを覚悟して買った方は結論今で上がってるわけですよね、みたいなところで、結論から言うとマクロ見すぎちゃうと買う特許を見失うっていうのが多分今のお話にもちょっと通じる部分があるかなと思っているのと、あと一点、このすごい表裏一体な部分があるんですけど、自分が欲しいなマンションと思ってる時って、日本の不動産買う時基本的に価格交渉するじゃないですか、でもマンションの場合基本的には取引事例比較法で査定されているとなると、同じマンションの制約事例を一番参考にするわけですよね。自分が価格交渉で安く買えば買うだけ、実は自分が売ろうとした時にやっぱ安くなってしまうっていう、そういう制約事例が残っちゃうっていう反面のデメリットもあるので、やっぱり買う方もそのある一定の覚悟と相場の見極め、このあたりを持っていないと、で自分が値段下げたらで、それでどんどんね次の査定も下がっちゃって、また下がってみたいなので、資産価値下げるのに火つけちゃったみたいな、そんなことにもなりかねないよっていうところは、意外と買う方の目線で抜けてる部分かなと思いますね。そうですね、本当にマーケットって言っちゃうとすごくぼやっとするんだけど、自分もその構成員であるっていうね、そうですね、その視点って案外侮れないなという結論でした。ありがとうございます。いかがでしたでしょうか。ラクダ不動産では引き続きマイホーム不動産投資、お役に立てるようなコンテンツを配信していきたいと思っていますので、ぜひチャンネル登録して番組をお楽しみいただければ嬉しいです。別に売ること買うことが決まってなくても全然いいですので、こっち別にね、
無理やり売らせようとか買わせようとか全く思ってないので、むしろそのぐらいの柔らかい状態でご相談いただいた方が、はい、もっと手前の多様なバラエティに富んだアドバイスができることになると思います、うん、気軽に、不動産の話が相談できる同僚、仲間、友人ぐらいに捉えていただけると私たち幸せだなと思っています。では引き続きまたよろしくお願いします。ありがとうございました。